どうも、ボタニカリスティックスです。今日はフィカス紹介シリーズということで、フィカスエラスティカマイクロと呼ばれたりするマイクロゴムの紹介をしたいと思います。今日はね、ここにいるんですけど、葉っぱのクローズアップの映像は差し込みます。ちょっとそっち見てもらおうか。どうぞ。はい、こんな感じです。親の品種が何かっていうのがちょっといまいち分かってないんで、何を受け継いでますねとか、なんかそういう話はできないんだけど、このサイズ感ですよ。僕のこの手がこのぐらい。で、これ。で、先っぽが尖ってる。で、新しい葉っぱ。ちょっと赤くて、これがだんだん開いていくって感じですかね。もうよく見たらめちゃくちゃいいですね、これ。これがでもこのちょっと黒ゴムっぽい感じの色合いが出てるけど、これちょっと下の方行くとほら、緑色。葉っぱも、なんかこう、そうだね、こう尖っているのがだんだん丸くなってくるのかな。ちょっとわからないんですよ。でも、一つだけ言えることは、めっちゃいいってことですね。こんなところにしておきますか。ちょっと待って、この辺。ちょっとやっぱ手と比較しないとサイズ感が伝わらないかな。すごく大きく見えちゃうな、これだと。手はこのぐらいです。でもそう、大きくてこのぐらい。で、ちっちゃいと、これ若いからあれだけど、ちっちゃいこんな感じ。っていう感じですね。はい。この辺にしときましょう。以上です。はい。そんな感じで。で、見ていただいたようにですね、葉っぱがちょっとね、尖ってるんですよ。さらにちょっと新しい葉っぱは赤い感じね。でね、触り心地はね、結構厚みのある感じ。なんかなんだろうな、このわさわさすごいしてる感じとか、葉っぱの厚みという意味では、なんかね、ちょっとね、ベビーリーフに近いものをちょっと感じるよね。ベビーリーフは、この間紹介した、フィカスミクロカルパの、仲間ですよね。あれにね、やっぱちょっと近いものを感じるかな。この動画を見てくれている人の中にはね、これが気になって見てるっていう人もいるかもしれないんですけど、メラニーとの関係はどうなってるのっていう。メラニーは一応ね、デコラからこう流れてきてると。僕ね、メラニー自体がバーガンディの子供だと思ってたんだけど、一応そういう風にはなってない。メラニーとバーガンディは一応兄弟みたいな。同じところからね、デコラからこう流れてきてるよっていうんで、兄弟っていうことになってるんだけど、もしそれが正だとしたら、この人はどっちの系譜にいるんだろうって。あるいはさらに兄弟なのとか。なんかその辺がちょっとよくわかってないんですよ。フィカスエラスティカメラニーの Y 性種と言われているメラニードワーフっていうのがあるんだけど、あれとこのマイクロゴムが同じかどうかっていうのもちょっと気になるところでもあるんですよ。要するに全く同じものを別で呼んでるっていうこともあるかもしれないじゃん。でもメラニードワーフがそもそもメラニーが下にあるっていう決めつけも良くないと思うし。で考えると、これね、実はね、考察シリーズネタなんですよね。ただ今回はそういうんじゃなくて、フィカス紹介シリーズでお送りしてるんだけど、それはなぜかって難しくてちょっと時間かかるから、で実はね、今このマイクロゴムね、まだ来たばっかりで、僕自身がまだね、ちゃんとね、鑑賞できてないっていう。鑑賞できてないんだけど、どうです？これ僕すごい気に入ってるんですけど、ベビーリーフもそうなんだけど、やっぱね、お店とか行くと目引くんですよ。なんで目引くのかって、他のフィカスとやっぱちょっと違くて異彩放ってるからなんですよ。パルメリーとかペティオラリスとかは開墾だからさ、他のね、ベンガルとか例えばアルテシムとかウンベラータとか、それこそロイとかアフリカンプリンスとかそういうレアフィカス、青々とした連中、ああいうのと一緒に並ばないから、あそこはちょっと切り分けて考えるけど、この、例えばマイクロゴム、例えばベビーリーフみたいな、ああいうちっちゃい葉っぱのワサワサっとしたやつは、ウンベラータとかそっち側で一緒に並んでるんだよ。でそうするとやっぱね、ちょっとなんか目引くんだよね。いろんなのがいる中で、なんかちょっと異彩を放ってるというかさ。いいや、いずれにしてもマイクロゴムはなんか他のフィカスとはちょっと違う感じがすごく好きかな。その系譜を辿っていくとね、エラスティカでデコラからこう流れていって、バーガンディとかこういろんなの並べていくと、なんとなくこうグラデーションで見えてきちゃったりはするんだけど、
でもやっぱこの葉っぱの小さいやつってなかなかね、大きいなんかね、その柏葉ゴムとか、ウンベラータとか、アフリカンプリンスとか、おーってやっている足元見たらこのちっちゃい葉っぱのやつもいるみたいな。もうそれだけでもう、ピカソ面白いってなるんだけど、ならない。まあそうね、マイクロゴム、いずれにしてもかっこいいよね。これすごく好きかな。なんかその、これね、喋りながら、鑑賞しながらなんか喋れることあるかなとか思って、なんかなんせ台本ないんでね、適当に喋ってるから、ただ見てて思った。やっぱりさ、どこまで言ってもやっぱりエラスティカなんだなって。エラスティカのこの葉っぱの形だよね。これがやっぱりそのなんか血統みたいなのをなんか見せつけられてる感じするね。これはこの間紹介したジンと違くてやっぱちょっとね、よく見るとやっぱね、育ちの良さっていうか、ジンが育ちが悪いって言ってるんじゃないの？そうじゃなくて、なんかエラスティカの血筋みたいなのを感じるよね。いや、私エラスティカなんで、みたいな。プライド？なんかそういうのちょっと感じるな。ちょっと見せようか。さっきクローズアップ見せてるけど、ほら、なんか尖ってる感じよ。まあね、デコラとかになると尖ってないんだけど、丸っこくなってるんだけど、それはやっぱりちゃんとデコラというかさ、ちゃんとこの色合いとかさ、なんか質感とかもさ、やっぱ一つのさ、このお家柄っていうのが出てるよね。まあ今日はそんな感じで、ピカソ紹介シリーズ、マイクロゴムの紹介でした。今日はこんなところで終わりにしときましょう。では、また。